今日の任務は全部クリア。さすがね、褒めてあげる。天命、遥か昔より崩壊と戦う組織。その組織を支えるのは三つの一族。主教を司るアポカリプス一族、聖女を司るシャニアデ一族、騎士を司るカスラナ一族。天命組織を統御するアポカリプス一族は他の一族と違い、崩壊と戦える力を持っていなかった。崩壊に対抗できる力をその手に入れるため、1972年、天命組織の主教、アポカリプス一族の課長、オットー・アポカリプスは、秘密の計画を始めた。私が守るわ。ここはどこ？私は誰？実験体 A310 号誕生。実験成功。バイタルサイン正常。崩壊エネルギー適用度69%。定期強度が少し微妙だね。 A310、 それが私の名前。あなたは誰？生まれてすぐに言葉を理解して喋れるのか。この実験体は他の実験体と違い、自分の名前を知りたがっている。まさか本当に自我意識を持っているのか。A310、 もしこれから試練に耐えられたら、僕の名前を教えてあげるよ。それと君にも名前をつけてあげる。私に名前？説明はここまでだ。覚えておけ。欲しいのなら戦って手に入れろ。まあ失敗したら全部失うけどね。君たちの中で生き残れるのは一人だけだ。早く出てきなさい。出ないと全部壊しちゃうわよ。私が守るわ。即戦即決よ。出ないと全部壊しちゃうわよ。
実験体 A3105 戦車型崩壊銃を撃破。所要時間30秒。右腕が切断されただけで他に怪我はなし。悪くないデータだ。お願い助けて。右の腕が裂けて痛い。まだ痛覚があるようだね。改良が必要かな。でも A310 腕なら回復してるだろ。回復？本当だ。右の腕が、それに少しずつ動かせるようにも。でもなんで？君の体には一体の上級崩壊獣の細胞が組み込まれているからね。崩壊獣の強い再生能力も君の体に受け継がれているのさ。だから私も一緒。違う。君は偉大なバルキリーの遺伝子を受け継ぎ、最高位の崩壊獣の力を融合した新世代の人類だよ。A1 と A2 型実験体には僕のカレンの DNA だけを組み込んだが、完成後5分で溶けて死んでしまった。今回の実験では融合型崩壊獣ビシルの細胞も組み込んだ。 A3 型実験体は肉体年齢が12歳になると肉体の成長が止まるが、培養槽の外でも生きられるようになった。1972年3月28日。体の動きも少しずつ良くなってきた。化け物も怖くなくなってきたわ。素晴らしい。この戦う姿、果敢さ、感動した。まるで僕のカレンの姿を見ているようだよ。カレン？カレン・カスラナ、君が遺伝子を引き継いだ人だよ。彼はこの世界で最も偉大なバルキリーなのだよ。よくわからないけど、その人の名前を呼ぶときは優しい声をしているね。私も温かさを感じるもの。そうかい。 A310、 君は変わった個体だね。他の実験体は創造主である僕へは恐れや憎しみを感じるのに、君は優しいと言うんだね。ああ、また僕のカレンを思い出したよ。カレンの魂が本当に君の体に憑依してたりしてね。魂って何？ああ、そうだね。A310。人造人間の君にも魂があってほしいと、僕は切に願うよ。さあ、もうすぐ最終試練だよ。僕の可愛い実験体、行きなさい。短い戦闘で。カズこっちよ。かわいい。カズれよ。情熱的なのね。
私を褒めて。この願いを叶えてくれる。そうよね。私が守るわ。 A310、 次が最終試練だよ。部屋の向こう側の人、どうして私と同じ？当たり前じゃないか。あれは実験体 A303、 君と同じ遺伝子を持っているんだよ。今回の実験体で残っているのは君たちだけだ。 A303 を殺せば君は全ての試練をやり遂げたことになる。そして君は自分の名前を手に入れることになるんだ。でも人だよ。人を殺す私にはできないよ。最後の勝利者は一人と決まっている。君が彼女を殺さなければ彼女が君を殺す。僕としてはよりカレンに似ている君に生き残ってほしいけど、まあ行きなさい。こんな時に迷っていると殺されるよ。待って、私は殺せないわ。早く出てきなさい。A310 は A303 を殺さなかった。その強さと優しさは僕に僕のカレンが生まれ変わったと感じさせた。だが生まれ変わりなんてものは科学では説明できない。そう、 A310 が僕のカレンと関係がある証拠がないのだ。でも A310 は特別だ。だから孫娘にすることに決めた。名前はテレサと名付けた。1972年3月28日。華麗な舞踏会にしましょう。主教直属部隊、こちら B 級バルキリーテレサ、間もなく戦場に到達。こちら極東支部第一小隊指揮官 A 級バルキリーカーリー、10時間前近くに未確認巨大崩壊銃を感知。暫定コードパールバティ、現在私の率いる部隊が敵を殲滅するため目標に向かっています。了解。それでは座標を送って、私も参戦するわ。主教直属のエリート部隊が支援に来ると聞いたけど、小さい女の子が来るなんて、はあ、上層部は何を考えてるのよ。もうテレサさん、いい？無茶はしないでね。もし危険な状況になったら一時撤退してもいいから。ありがとう、気をつけるわ。このステップについてきてね。
夢でまた会いましょう。テレサ、初めての戦いはどうだい？はい、少し緊張します。でもヴァルキリーのみんなが一緒に戦ってくれていると思うとそんなに怖くもないです。それに指揮官はとても優しい人です。アポカリプスの末裔であるというだけで幸せな生活が送れるのに、君は頑なに戦場へ行こうとする。たまに君のことがわからなくなるよ。おじい様、心配いりませんわ。それに人を守れる感じがして私は嬉しいですわ。人を守るか、あいつみたいなことを言うんだね。まあいい、今回は君のしたいようにすればいいよ。僕が守ってあげるから安心してね。十字架の使い道、テリテリ大勝利。今日はテレサが初めて崩壊獣と戦う日だ。幸い敵は弱い戦車級崩壊獣だ。テレサが使う装備もちゃんと調べたし、好きなゴーヤジュースも補給しておいた。修道服もしっかり洗った。僕は最近テレサを甘やかしすぎてないか。1973年12月23日、
レーナ舞踏会にしましょう。私は情熱的なのね。逃がさないわよ。カスラナの名にかけて警戒を怠らない。我が勇気と信仰のもとに。こちら極東支部第一小隊カーリー、目標パールバティ発見。待って、目標の崩壊エネルギー指数が上がってるわ。このレベルは。カーリーさん、カーリーさん、通信が急に切れたわ。何があったの？テレサ、任務は中止だよ。撤退地点に向かって。おじい様、何が起こったのですか？パールバティに接触したバルキリーが送ってきたデータによれば、パールバティは帝王級のエネルギーを持っているらしい。任務の初めに情報部隊が送ってきたデータはどうやら帝王級？でもカーリーさんの部隊はパールバティと接触しましたわ。カーリーの率いる極東支部第一小隊は A 級バルキリー1人と B 級バルキリー5人だ。パールバティ相手じゃすぐにやられるだろうね。そんな。テレサ、今の君に帝王級崩壊獣はまだ早い。撤退してくれ。大丈夫、10分後にパールバティに向かって N2 ミサイルを発射させるから。しかしそれではパールバティと交戦中のバルキリーたちはどうなるのです？これが一番有効な方法なのだよ。それにバルキリーなんて、バルキリーになった時点で彼女たちは犠牲になる覚悟ができているよ。そんなのダメです。私が救援に向かいます。待て、テレサ、戻ってきなさい。これは命令だ。ごめんなさい、おじい様。人類の盾、簡単に破れはしないわ。私が守るわ。ここまでなの？カーリーさん、助けに来たわ。テレサさんなの？来ないで。パールバティは危険すぎる。私の正体が引き止めているうちに早く撤退して。すぐにミサイルが飛んでくるはずよ。あなたまで命を無駄にすることはないわ。いいえ、誰も私の目の前で死なせたりしないわ。目を閉じると声が聞こえるの。私にみんなを守れという声が。今ここでその声との約束を果たすわ。つまんない。やっへー。私の相手をさせないでよね。不良品と思われた人造の少女は、その人間らしさから
運よく生き延び、テレサという名前を手に入れた。1973年12月24日、バールバーティ作戦。B 級バルキリー・テレサは初めての戦いに参戦した。晴れやかな日差しに明るい少女第二次崩壊戦争でテレサは最愛の友セシリア・シャニアテを永遠に失った。テレサは恐れた。このままだとセシリアの娘、自分の姪っ子キアナ・カスラナモが天命の犠牲品になるのではないかと。私が守るわ。約束した時間になったわ。闇夜に紛れて暴れちゃえ。ジークフリートの野郎がキアナを連れて逃げられるように隙を作るのよ。二人の安全が確保できたら東側の山の上で落ち合いましょう。テレサ、何をする気だい？見つかっちゃいましたか。ごめんなさい、おじい様。私は天命から離脱。セシリアの世界？テレサ、分かっているだろ。それならどうして私には第二律者との戦いから撤退するように命令したのですか？セシリアと一緒なら私は死んでも後悔しません。テレサ、君は特別だから。君は僕の最愛の孫娘、死なせたりするものか。じゃあ他の人は？他の人は犠牲になってもいいというのですか？私の頭の中にはずっと何があってもみんなを守れという声があるの。そのためならどんな犠牲を払っても構いません。それにセシリアは私の一番大事な人です。セシリアを殺した人がたとえおじい様だったとしても私は絶対に許しません。
華麗な舞踏会にしましょう。やっと天命から離れられるわ。でもさっきからジークフリートの野郎と連絡がつかないけど、さすがにこんな時に変なことやってないわよね。もしかして何かあったのかしら。テレサ、もういいだろう。戻っておいで。ふん、何を言われても私は考えを変えませんから。キアナのためでも。まさかジークフリートの行動が露呈したの。僕を相手に計画を隠し通せると思ったのかい。ジークフリートが天命を離れた時から追撃部隊に追わせていたのさ。もう捕まった頃じゃないかな。大丈夫だよテレサ。早くここから離れてジークフリートの野郎を助けに行かないと。どうしたの？じっと見つめて何を考えてるの？あっ、せっ、敵がいないね。情熱的なのね。一族の栄誉は私が守る。セシリアの死がこんなにテレサを苦しめるとは。僕を恨むほどに。いや、これも必然か。彼を助けようと平民どもを犠牲にした時も彼は怒って僕に平手打ちしたじゃないか。テレサには本当にカレンの魂が受け継がれているのかもしれない。いや、ありえない。どこにそんな根拠が。2009年5月1日。私が守るわ。ジークフリートたちはここで連絡が途切れたけれど、でも誰もいないわ。テレサ、彼ならもうここにはいないよ。10分前から追撃部隊が捜索中だが、ジークフリートには逃げられた。それじゃあキアナちゃんは。キアナは怪我しててね、今本部で治療を受けているよ。どうして。バカな計画はおしまいだよテレサ。戻っておいで。そうすればキアナの安全は保証してあげるよ。早く出てきなさい。出ないと全部壊しちゃうわよ。ジークフリートと実験体 K423 には逃げられたけど、キアナは回収できた。唯一気になるのはジークフリートが実験体 K423 を連れ出したことだ。ネゲントロピーと自称しているやつらと関係してるのか。2009年5月1日。
私が守るわ。ふっ、即決即決よ。天命に残る以外テレサに選択肢はない。テレサは天命本部から最も遠い極東支部への転属を申請した。それと極東支部にバルキリーを育成する学園の建設も要請した。聖フレイヤ学園。そこでテレサは自分の命を大切にする。コマにも犠牲品にもならないバルキリーを育てる気だね。考えが甘いね。2009年6月21日。私が守るわ。すぐには帰還できなくなったわ。はYeah!
実験体 A310 は本当に奇跡だ。 A 型から E 型までの260体の中で A310 だけは完璧な意識を持っている。それと A310 からはカレン・カスラナの影が感じられる。僕のカレンであると信じたい。でも怖い。もし A310 が僕のカレンではなかったら、僕も人類のトップに君臨する古今東西の科学者たちのように真理の扉の前に立っているのかもしれない。でも僕の理性が扉の向こうの真理が本物かどうかを疑えという。魂というのは今の科学では解明できない概念だ。でも僕は知っている。ゴッドのところに僕の欲しい答えがあるかもしれないことを。それにゴッドの使者律者はすでに誕生した。前の文明の記録によれば、第六律者、死の律者には魂を置き換える力があるらしい。死の律者なら僕の欲しい答えを持っているはずだ。その答えで僕は本物の僕のカレンと再会できる。僕の500年来の宿願が叶う。だから答えが出るまで僕はゴッドを守る。ネゲントロピーの奴らに僕の体型の邪魔をさせはしない。そして答えが分かったらゴッドを殺すさ。華麗な舞踏会にしましょう。こちら極と主教直接ありがとう。気を飛ぶわよ。目標ファイヤー。あたしパックよ。あ、こっちよ。せっよ。かわいらしいお客さんね。捕まえた。ありがとう。もっとちょうだい。短いぜ。だよ。情熱的なのね。ありがとう。もっとちょうだい。星が流れたら願い事をしてね。自分の欠点の話をしましょう。華麗な舞踏会にしましょう。短い前線その心を痛めるわ。あたしの番ね。一気に片付けるわよ。勝負よ。サプライズをあげるわ。
介にしましょう。短い戦争ね。はっせっやーはっふっ飛ぶわよ。せっやーふっはく情熱的なのね。せっやー外れよ。第一楽章を始めましょう。はっせっやーせっやーこっちよ。華麗な舞踏会にしましょう。第一楽章はっせっやーはっせっやーはっせっやーかわいらしいその心を痛めるよ。はっせっやーせっはっせっせっこっちよ。外れよ。はっせっはっあなたのものよ。はっ
こんなに近いとあなたは照れちゃうかしら。華麗な舞踏会にしましょう。このステップについてきてね。ハッピーハッピーハッピー、情熱的なのね。ハッピー焦らないで。こっちこっち、目をそらさないで。私を見つめてね。華麗な舞踏会にしましょう。これが私の正義。晴れやかな日差しに明るい少女。華麗な舞踏会にしましょう。短いぜ。やあ。こっちよ。第一打席外れよ。レッツゴー。やあ。はっ。やあ。はっ。はっ。やあ。はっ。レッツゴー。やあ。はっ。やあ。情熱的なのね。はっ。外れよ。はっ。
本気にならないといけないようにきらめきよ大地を照らして。ねえ、この後の時間も私に任せてね。華麗な舞踏会にしましょう。これが私の正義。私と立つよ。その心を痛めるわ。華麗な舞踏会にしましょう。ハイド&シーク。早く出てきなさい。出ないと全部壊しちゃうわよ。華麗な舞踏会にしましょう。舞踏会もいよいよクラッ。情熱的なのね。ぜひ外れよ。私の気持ちちゃんと受け取ってね。足元に気をつけて。こっちこっち、目をそらして。
らさないで。私を見つめて。